時代はこの未来だ。世界中全部変えてしまえば。私がみんなが幸せになる新時代を作ってあげる。俺だよ俺。ルフィ？なんでプリンセスだと仲良し。だってこいつシャンクスの娘だもん。新時代はこの未来だ。世界中全部私の歌があればみんなが平和で幸せになれる。果てしない音楽がもっと飛ばすように夢は見ないわ。君が成した新時代だ。ワンピースフィルムレッド。